こんにちは、シュです。今回は海王とアイゼン組み合わせて使っていきたいなと思います。でフレンドのねアイゼンが超強いんだよね。潜在覚醒6個振ってあってアイゼンにアイゼン継承させてるということで、これやっていきましょう。どんな感じなんだろう。 OK、 闇吸収出なかった。とりあえず十字消し1個組んでみようか。十字消し1個でどれぐらい火力が出るか見たい。待ってね。ちょっと迷子になってんな。オッケーオッケーオッケー。だいぶミスったけど結果オーライ。あ、いいね。これで100万ぐらい出たな、読みドラ。100万ギリ届かないぐらい。で、ちゃんとコンボすれば、もっといい火力が出るはず。これ使って、十字2セットとか組んでみたいな。ごめんなさい。ちょっと組めないな。地味にね、指奪いが嫌だ。オッケーオッケーオッケー。まあそのうちどっかで十字2個組む場所来るでしょう。オッケー。うん、指奪われてるけど、もともと指長いですね。で、覚醒バッジ最初、あれにしようと思ったんですよ。バインド、向こう？バインド耐性？にしようと思ったんだけど、アイゼンがね、と読みドラバインドを回復持ってるし、アテナもね、威嚇効くんで、何かしら対策できるかなってことで、今回覚醒バッジは、バインドにしないで指にしました。緑落としたい。うん、悪くない。バランスがいいね。海王さ、結構回復力低いじゃないですか。なんだけど、アイゼンでね、回復力上げて、おー。アイゼンでね、回復力上がってるんで、どうしよう。これ耐えきれるのかわかんないから、アテナ使っちゃおうか。耐えきれたのかな？耐えきれたなら別に使いたくなかったんだけど。いろいろ消えてんな。で、ここで行きましょう。あ、これ十字二つできんじゃない？あ、いいね。よし、これでどれぐらいだ？多分読みドラが一番火力出てると思うんだけど。これで400万。アテナの方出てたかな今。440万ぐらい。正直言うと、もうちょい火力出てほしいなって思っちゃった。これカーリー戦大丈夫かな？エンハンスとか特に積んでないんだけど。共存は超えれるかな？光カーリーになるためにいけるけど、闇だとちょっと心配だな。太陽使おう。太陽とね、アイゼン相性いいですよね。十字確定で2つできるから。うん、ただ今回はこれでいいかな。意外とね、2way も火力出るんですよね。闇当てないから。だから必ず十字にしなくてもいいんじゃないかな。オッケーオッケー。吸収は光だけ。なんでここ一回十字とかしないで、普通に 2way でやってみようかな。はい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 。ああ、光は消さない方がいいな。万が一。危ねえ、今ちょっと光組むとこだった。なんか、この前の動画で、海王とイチゴ組み合わせたり、海王と海王使ってみたりしたんだけど、これが一番バランス取れてるかなと思う。回復力もあって、倍率もそこそこあって。ただね、イチゴ？海王とイチゴの方が火力が出たんですよ。なんで個人的にはそっちの方が回復力低いんだけど、まあぶっ飛んだ火力を持ってたから、やっぱ火力高いのって結構好きだからね。そっちの方がいい、好きだなって個人的には思いました。はい。よし。そんなね、火力いらないっちゃいらないのかもしれないんだけどね。この闘技場ぐらいなら。闘技場3になると欲しいのかな。はまるか。はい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 
これソティス出た時、海洋でやった時あったんですよ。でソティス出た時あったんだけど、その時は三つ消しじゃ火力オーバーしちゃったんだよね、一コンボで。そこでなんか変換使って泥強なしの闇の三個消し一コンボでいけた。ギリギリ急所に引っかからなくていけた。だから今回もそうなんじゃないかな。泥強入ってると多分オーバーしちゃうと思う、火力ソティス出たら。なんで変換使って泥強なしで殴るのが一番いいんじゃないかな。いや久しぶりにメイメイ出なかったな。メイメイじゃない、パール。久しぶりにパール出なかったって言ってる。いいね。はいはい、はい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 、あーはいはい。お、いいね、木も落としになってる。OK です。で多分次十字消し1個じゃ抜けないと思うんだよね。一応やってみようか。多分無理だと思う。ちょっと光もう一コンボ、あ、水も含めたのか。アイゼンが何変換だっけな。いや、これ回復間に合うかな。結構全力でいこう。回復ちょっとしたいから割と全力で。オッケー、うまいね。ディオスラインは超えれるか。1、2、3、4、いいね、いいね、いいね。うん、ほんとやっぱバランスがいいな。で、水落ちやすいゾーンとかは特にもらわないで普通に行っちゃいましょう。あー、今気づいたけどヘラ対策してない。やばいな、これ。ヘラ来たら、てかこいつ毎回出てる気がすんな。弓ドラ使いましょう。これ、海王が軽減持ってるけど多分耐えれないよな。ヘラの先生。いや、ちょっとミスだな。まず回復自体間に合ってない。頼む、ヘラ出んな。よし、まあ、結果ね、出なければ OK だよ。これ HP アップにしてたら多分耐えれたね。 HP アップにして、でも闇軽減が 5% じゃない、 3%、 5%、 6%、 11% のか。闇軽減 11% あったらさ、ヘラの先生耐えれてんのかな。なんか闘技中やるたびにヘラの先生をさ、先生のダメージわかんないんだけど、そろそろ先生のダメージ覚えとこうかな。 OK です。でラストエスカマリかな。あー、アイセンちょうど闇属性じゃなくなっちゃった。あー、これきついかな。あべ、ミスター、今エスカマリ使う予定だったのにハク使っちゃった。あ、でも意外とハクでもイージーに出たな。今普通に間違った。うん、どうかな。ちょっと火力足りない気もするけど、いけるかな。ワンパンは余裕で無理だと思うんですよ。根性ライン超えるか超えないか。根性ラインじゃねえ、発狂ゾーン。よしよしよし、よかったー。いや、今ほんとにミスターのエスカマリ使う予定だったのにハク使っちゃった。うん、これであと多分十字2個組めば余裕で倒せるんで、そこまでは割と。暗闇来なかったらエスカマリ使って十字2つ作ろう。
や、やっぱイチゴの方がいいかな。もう行っちゃおうか。ちょっと踏めるかわかんないんですけど、多分いけるんじゃないかな。あ、OK、踏めてるね。一応回復落としにして。あー、やべ、ミスってる。まあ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 。暗闇がすごい来るな。これ使って、いやー結構これ闇多いな、多分。そうだね。多分十字一個組めば倒せると思う。オッケー、これでいけるでしょう。よしよしよし。で、簡単狙いに行きたいけどいけるかな。ね、なんかそこまでめちゃめちゃ相性がいいってわけでもないかなと思った。まあバランスはいいんだけどね。若干火力がもうちょい欲しいなーっていう感じはしました。はい、ということで、じゃあ今回これで終わります。バイバイ。